東方州は、ホセ・ヘルバシオ・アルティガスが、バンダ・オリエンタルを占領した時に新たに、行政組織として再編した州である。現在のウルグアイの領域とほぼ同一であり、連邦同盟の主要な州だった。1815年には、アルティガスの支配地で、ラテンアメリカ初の土地改革が行われた。1816年に、ポルトガル軍の侵攻により占領され、1820年に、アルティガスが敗北した後1821年には、シスプラチナ州として、ポルトガルに、後には、ブラジル帝国の一部に組み込まれた。アルティガスの副官だったアントニオ・ラバジェハ将軍は、ブラジル帝国に占領された祖国を解放するために、ブエノスアイレスで私服し、1825年、33人の東方人を率いて、シスプラチナ州と改称されていた、バンダ・オリエンタルに上陸し、独立か死かと書かれた33人の東方人の旗を掲げて、ブラジル相手に2度目の独立戦争を開始した。ラバジェハ率いる東方人は、東方州とアルゼンチンとの合併を求めていたが、1828年、ラプラタ川の両岸をアルゼンチンが保有することを恐れたイギリスの仲介により、モンテビデオ条約が結ばれ、東方州はウルグアイ東方共和国としての独立が決まった。このことはブラジル皇帝ドン・ペドロI世の失脚の原因ともなった。ありがとうございます。